インターネットテレビウイル増刊号編集長の白川です。今回もですね、小川栄太郎さんに、お越しいただいて、今回は小池、都知事の、新型コロナウイルスに対する政策、まあ、都庁も含めてということで、はい、お話をお伺いしたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。都庁のですね、情報の出し方についてはどう思われますでしょうか。うん、そうですね、はい、まあこれは実は非常に、深刻な問題が実はあります。で、私はもう一貫してこの問題はツイッター、フェイスブックでは、こう疑問を呈し続けてるんですが、はい、実はその東京都の、数値がですね、感染者数の数値ですね、それから検査数の数値があるんですけども、これがその4月の6日これ非常事態宣言を安倍総理が出された日からなんですけども、はい、その日から、非常におかしな数値になり始めます。どういうことかというと、感染者数は増えていくのに、検査数の増え方がすごく緩い。ははで、検査数がというか、少なくともその日ですね、それまで 12% という陽性率だったんです。はい、で、今もちろん PCR 検査の的中率がどのくらいかということについてはですね、必ずしも、当てにならないと、はい、しかし、まあ、日本では非常にこう絞って検査をしてました。はい、これ絞って検査をすればするほど実は陽性率 の的中率は上がるんですね。これアトランダムにやると PCR 検査っていうのはほとんどもう売らないレベルになっちゃう。ですから、相当少なくとも2月3月と日本の検査 の、はい、的中率は、例えば韓国の初期とかイタリアなんかに比べるとずっとまともだったはずなんです。ところが、はい、この 12% という、これでもかなり高率だった陽性率、つまり、はい、検査人数のうちの陽性者の割合ですね、これが4月6日にね、いきなり 18% になるんですよ。でこれ 18% っていう数字になってるってことは、これ2週間前の感染者のことですけども、これ計算するとですね、そのまあ要するに1人から何人に移るかという RO 値があるんですけども、はい、これがだいたい5から6というですね、ものすごい感染力の状態になっていて、2週間前にその状態だともう感染爆発している数字なんです。すでに2週間の間にもう完全に感染爆発しているレベルの数字で、はいはい、私の方にずっと助言をしてきた専門家チームは、まあ、血相を変えて早朝に連絡が入りました。この数値はもうとんでもない数値になっていて、で私はすぐ政府に、はい、確認を取ってもらいました。そしたらどうも、分子は集計できてるんだけど、はい、分母が民間事業に委託した検査数の分母が足されてないらしいというんですね。はで、検査数が明らかじゃない検査と、うん、検査人数が明らかじゃない検査っていうものが、うん、そもそも意味があるんだろうかっていう話にもなってきますね。そうですね。そしてこれ翌日、実は陽性率追っかけては 27% になったんです。で、これはもうなんていうかな、はい、もうお手上げです。そうです、アウトブレイク、ね、もう完全に、はい、というか今頃もう病院はもう殺到してなきゃおかしいので、はい、なんでこんなシーンとしてるのに陽性率が。で、ところがやはり確認をしたところ、はい、分母の積み上げが、できてない状態だという返答で、はい、翌日は33になって、その翌々日は34になりましたから、うん、これはまあ常識的にって全くありえない陽性率です。ですね、で結局そのあたりで東京都の表示から、はい、公式ホームページの表示からですね、陽性率が消えました。はあ、逆に言うとその陽性率というのは、検査人数に対する陽性確定者の人数ですから、はいはい、それまで陽性率が上がってたんですよ、はい、東京都の方面、はい、ところがそのあたりで陽性率、私もまあ政府に相当うるさく紹介しましたんで、はい、政府からまあ言われて、これ分母が合ってない数字陽性率って出したらこれ大変なことですから、まあその段階で東京都は表示を変えたんでしょう。ところが要するに分母がわからない、はい、ただどんどん感染者が増えていったでしょ。はいはいはい、はい、でこれ
検査の人数をどんどん増やせば、陽性者、感染者は増えるんですね。当然ですよね。ええ、当然で、はい、その現象が初期の韓国で医療崩壊を起こしたわけですよね。あ、なるほど。はい、軽症者であったって陽性が出ちゃえば、はい、これもう、感染症として対応しなきゃいけない。そうですね。で、はい、イタリアでも同じ現象起こった。はい、だから日本では、非常に賢明なことにクラスター追跡法を編み出して、はい、でこれは私大変高く評価していますが、せっかくそれをやってたのに、はい、その検査実態が実数がわからないままどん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 その感染者数がこの辺りでうなぎ登りになる。なるほどなるほど。でそうすると検査を増やしていれば、はい、当然感染者が増えますと、うん、そして検査をその時期に増やす合理性があるのかどうかというその専門家をはじめ、うん、我々あるいはそういうジャーナリスティックな、なかなか日本ではもはやもうジャーナリズムが機能してないけど、うん、このコロナでは、はい、でも本当に専門科学ジャーナリストがちゃんといればね、はい、これなんで今の時期に急に検査増えたんだと。そうですね、つまり何よりも注意してほしいのは死亡者や重症者が増えてないんですよ。つまり死亡者や重症者の増え方は大変緩やかな時に、うん、ということは感染爆発の予兆がないということですね。重症者が増えるということはそれだけ危険な状況にこの病気の蔓延が来ていると。だからそうしたらですよ、はい、あの私も心配だと、あるいはもう私もおかしな症状っていう人がやたらに増えていくに決まってます。ところが重症者が増えてない、はい、死者が増えてないのになんで検査実数が増えていくのかってなると、はい、これは自発的なものか、それとも民間委託が始まってちょうどその直前に安倍総理は1日 PCR 検査2万件を努力目標とすると言ったんですよ。私はこれは言わされたと思いますね。検査はしろしろと必要だからと、でそうするとよし2万件必要になったと、はい、2万件できると総理が言ったと、はい、ただその現地を取った上で、はい、気を合わせたように検査人数が増えてると私はには見えるんだね。これあれですね、その今マスコミは、感染者数しか発表してませんよね、はい、そうすると検査数はどんどん増やしてるのにそこの数字をもしその出してないとするとこれは故意だったら 大問題ですよ。です、ね、で要するに必要な検査をするという意味で、はい、2万件という総理にこれ確認したんです。したら検査をこのまま、せっかくうまくいってたのに日本の対策は、はい、検査数を増やすというメッセージはちょっといかがかと思いますという入れたら、総理から何て言われたかというと、これは、いわゆる努力達成目標であって実施目標としては出してないと。だから正確にはもうテレビニュースで聞いてもそういうふうに明確にそういう表示なんですよ。でも2万って数字出しちゃえば、はい、でやる側は大義名分が出ますよね。で実際に検査PCR 検査は全国でも3月下旬からですね、はい、この4月の第3週までの間に、約3倍になってるんですね。 PCR 検査数自体がですよ、はいはい、そうなんで3月の下旬から要するに急激なその後何と言います、重症者や死者がその後急激に増えていればこれは当然自然現象だと考えられますけど、はい、そうじゃないのに3月末から3倍の検査量になっているとすると、はい、私はこれきちっと実態、現場で何が生じていたのかはきちっと調べるべきことだと思いますし、はい、まして東京都に関しては検査総数が、はい、数字がですね、はい、今ちょっと調べてもらいまして、東京都はですね、はい、今検査実施人数が最新情報です8959人って出てるんですね、はい、で都内での検査実施件数は19,477 件と出てるわけですね、はい、9,000 と2万ぐらいですかね。そうです、約ですね、はい、そうです、9,000と2万ですね、はい、でつまり検査実施は2万回やってるんだけど、はい、実際にやった人数は9,000人、つまり1人について2回以上やってるという計算になる ね、はい、ところがですね、どうもその検査実施人数に対する陽性者が今日で3300人で、はい、これまあ大体 40% の陽性率で、40? やっぱり高いでしょ、どう考えても。これ 40% というのはね、皆さん
よほどこうよほどクラスターだけを絞り込んでいれば、まあ当然あり得るんです。でも、はい、もしそうじゃなくて比較的こう普通に自発的に検査に来られた人の人数だとすると、まあ考えられもしない途方もない感染爆発が当の昔に起こってる数字なんですね。で、もう 18% という数字自体がそうで、4月6日の段階ですでに突拍子もない陽性率になってるんだから、はい、それからもはや2週間経ってます。そう、もう、まあ、東京はもうニューヨーク以上というぐらい の、はい、あの大変な状況になってなきゃおかしい。なるほど、うん、であまりにもこの数字が非合理なので、はい、私はまあその後もずっとあの政権からきちっとした情報を、はい、あの調べてもらうように、はい、強く申し入れを再三してきました、はい、で、おととい、まあ、東京都の方から数字が出てきまして、はい、それとやっぱりそのちょっとこれもでもね本当にねこれ後できちっと数字を、ちゃんとした数字がどうなってるのかは詳細に絶対報告をさせないと、はい、これ怪しい数字がやっぱり東京都から出てるんですよ。なぜかっていうと、まあ、これ一応こういう資料ありましてね、あの3月の第1週から4月第2週までで、はい、そのこの検査の検体数っていう数字が出てます、うんうんうん、そして検査陽性者数という数字が出てます、うん、そう、この検体数っていうのは検査数なのか検査人数なのか、うんうんうん、ちょっといまいちはっきりわからない。なるほど。でどちらの数字とも実はこの東京都が新しく出してきた4月15日に出してきた数字はちょっと私が見る限りどちらの数字とも合わなく見えるんですね。でしかも検体数が検査人数とイコールならば、うん、この陽性率を出す意味があるのに陽性率出してるんですよ。あ、本当だ、 23.4% 最新で、はいはいはい、そう、非常にこう実は東京都の方の統計処理の状況がですね、はい、いくら、きちっとした数字を合理的に説明がつく数字を出してくれと言われても、はい、よくわからない数字になっているということだけは今の段階で言えます。なるほど、うん、お話をお伺いしていると、うん、あたかもですね今収束しつつあるのに感染爆発をしつつあるように演出しているように聞こえてくるんですが、はい、ここまで踏み込んではですね、はい、完全な憶測になりますから、はい、私は当然断定するつもりはありません、はい、ただ、3月の第1週第2週第3週つまり3月ずっと、週あたりの東京都の検体数は600です、うん、それが3月第4週は1333人、うん、そして4月第1週は3388人、うん、4月第2週は4337人なんですね。そうすると3月のアベレージの7倍の検査を4月第2週にするだけの理由があったんだろうかということはやはり非常に不可解に私は思いますね。そうですね、7倍ですよ。普通考えたら7倍になってなきゃおかしい、はい、ところが実際には陽性者数が それに応じて、はい、7倍に増えたというほどの爆発は当然してないでしょう。で今に至っては検査数まだ第3週以降は出てませんけれども、はい、どのくらいの、状況かというともう、横ばいから収束下降局面に明らかにもう入ってますよね、はいはい、そう少なくともこの4月の第2週まで、はい、非常にこのそれまでに比べて3月までに比べて過重な、うん、7倍というのはすごい数ですからね。そうですね、過重な検査が少なくとも施されそして検査人数が報道一切されないまま感染者数の増大だけが毎日報道されて、はい、そして例えば東京都知事が極めて緊迫した状況だとか、うん、極めてこれはまあもう爆発寸前だというようなですね、うん、メッセージを伝えているということになると、はい、その私はやはり客観的なデータによる危機であれば、はい、つまり整合性がある数字によって危機であるならば、うんうん、当然最大級にそれを強調すべきだし、はい、それは首長のみならず、はい、総理の役割でもあるはずですね。でも
そういう数字と私は少なくともこの検体数と陽性者数の、割合を見て思えないし、そうするとですね、一体これだけ東京都を、でその飲食から何からですね、全部制限しちゃって、それから8割動くなというようなことが、その今のタイミングで、言われていることが、合理性がある判断なのかということ、これ私は、今この現在進行形の時にですね、いちいちイチャモンつけるようなことはしませんが、一段落したらこれは非常に厳しく問われることですよ。で、専門家の知見がどのくらい正しかったのか、誤っていたのか、そして政策判断としてそれを採用した人間の判断は正しかったのかどうかということについてはですね、やはり看過するべきことではないと思いますね。なんか問題がひどいですね。これ都庁の劣化なのか、わざとだとしたらもう犯罪行為ですね。そうですね、特にね、私はその感染爆発を防ぐための、その一番合理的な判断をしてほしいと思ってずっと動いてきた人間なので、その陰ながらですがね、そうするとこの4月の中旬、どう考えてもこの感染カーブが自然には減退しているとしか思えない時期、そしてその時期に検査が激増して感染者数だけを報道で煽って、そしてあたかも本当にどんどん危険になっていくかのように言って、社会経済活動をここまで大規模に拘束をするという、この構造は、意図してなくても極めて問題だと思ってます。そうですね、時期がおかしすぎるんだ、ずれすぎてる、これ感染爆発が起こってない、むしろ収束してるってしたら、小池さんはなんか政権とそれをこうバックに喧嘩して、こうリーダーシップを演出してるような、ちょっとわざとらしい感じまでちょっと受けますね。だからどこまでその専門家の、あるいはそういう感染状況について、その小池さんがどういう厳密な理解をしてるのか、あるいはしてないでそういうふうに、その自らは少なくとも主観的には信じてなさってるのか、あるいは、いろいろ仕掛けや仕組みが分かっておられるのかについては、もう完全に私はノーコメントです、ただ結果責任ですよね、政治はね。確かに、そういう意味で言ったら判断のやはり妥当性ということだから、経済に対する、いつの間にか私はだから途中から懸念が変わっちゃって、要するに感染爆発から見当違いの経済的なこのダメージ、で例えばこう密集を避けましょうっていうのはね、要するに感染を防ぎましょうっていうメッセージが、なのに、例えば飲食店をですね、東京都の場合は、8時で閉めると、閉めてくれて、お酒を出すの7時とかね、これはもう白川さんも私も憤慨に耐えない話ですよね、でそうすると多くの店が非常に迷って、閉めちゃうと、ね、そうすると残ってるわずかな店に人が集中してるんですよ。はあ、なるほど。意味ないじゃないですか。意味ないですね。だから、であとその飲食店をここまで大規模に自粛させると、みんな自宅で飲食すると、これは素晴らしいんで、まあ家庭団らんの良さが分かっていいけれど、その飲食に行けない人が大量に出たために、スーパーマーケットやなんかが今度は大変な密集、商店街とか、そうですね。でじゃあスーパーにも行くなと、飲食も7時でもう酒出さないよと、で感染者はどうなってんの、重症者が全国で200人、東京だと数十人で、これでみんなフリーズしてますと、なんか不思議の国のアリスじゃないけど、本当私にとってこれ実に合理性のない不思議な国だと見えますよ、なるほど、なんかいろいろ疑念が湧いた、ちょっといろいろもっと振り下げてお伺いしたいんですが、もう時間となってしまいましたので、またよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。